ワンちゃん倒します。やばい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 、おいおいってね、よし、おー、ちょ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 、お前らバカか。でここでこうビヨンビヨンって、でまずチャーリーを生かしてこうじゃない、大丈夫見切れてるチャーリー襲われてない。探索33日目、よし、探索33日目、すごいヘリコプターよし、そしたら前回はこの再開の花園ここ行ってたので、あとはここ迷いの雪原と交わりの経由、ここですね。じゃあ順番的に迷いの雪原からいきます。ちょっとじゃあパッと見て何やるか、あ、ここにも埋まってんな、あ、ここね、ここのライムかな、これ。あ、で、岩ライムね。岩ライム、岩ライム。で、岩ライムをやった後、これか？この柿みてえなやつか。先に水舞台を編成して、ここ一かした方がいいのかな。まだなんかの、壁ぶっ壊してないとこ一個あんね。そっか、じゃあ水舞台を編成してっていうのと、こっちか。こっちはどうやっていくんだろう。まあ、岩ピクミンか。OK。まあそういう水と岩ね。で、ここの二つだけで行きましょう。はい、レッツゴー。さあさあさあ。岩と水、そうだね。増やしていく対象の奴らが今回はキーマンになりそうだね。迷いの雪原。どうしようかな。あ、あれかあれかあれか。はいはいはい、今見えたね。よし。じゃあ一回全部やって、また、20で行きましょう。よーし。さあ、おいで。そしたら、さあさあさあ。刺してくるんでしょ？オッケーオッケー、はいはいはい、え、ここに乗せてどうなんの、ここに乗せて何、なんかあんの、なんかあるのか正直ちょっとわかんないんだけど、謎だね。この下やったってダメだから、なんかわかんないな。どうすんだろう。こっち？こっちじゃないよね、だってね。なんかあそこに乗せられるっつうのはわかるんだが。ああ、いやいや、アメンボね。あ、こいつは大丈夫。こいつは余裕。おっと？羽ですね、これは。ああ、羽を連れてこんと、いかんわけね。羽を連れてくる、ついでに、ちょっと、この、ワンちゃん倒します。やばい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 、おいおい、オッケーオッケーオッケー、よかった。危な。マジやるとこだったわ。あ、そっかそっか。で、これで仲間を投げるのかな？そうすると。そういうからくりか、きっと。でね。よし。おー、ちょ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 。お前らバカか？ちょっと、勘弁してくれ。で、羽よ、羽。羽で、これこれこれ。よし、取れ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 。おー、危ない。あ、羽でやる必要もなかったんだ、だから。あー、恥ずかしい恥ずかしい。だから、あの、青で、あれを叩き落としとけばよかったんだね。こっちも、2体編成で。
オッケー。人投げ入れようか。ここに。よし。うい。チェッチ、アルフ君で、様子見か。あ、そう、ここ、ここ、ここ。ここよ。これ何ど、おっと、どと？これってなんか、植わってんのか？ちょっと謎が解けんぞ。あ、ちげえ。上になんかあるな。あれか？あれか。わかりました。わかったのかわかってないのかちょっとわかんないけど、多分ね、多分だけど、ここ？ここで、一回ここまで人も受け渡して、で、ここで、人もこう受け渡して、ここに乗せるんだよ。そうすると、多分ここをね、行き来できる何かがここに置いてあんのよ。なんで、まず、黄色を全部投げて、ここのワンちゃんを倒してから、ずーっとこう行く感じね。それで、これ、ここ行くのは黄色じゃなくていいから、そういう感じだ。よし、ちょっとみんな集合。はい、集合。全員集合です。これで、このね、どうよ？こんなもんじゃない？で、ちょっと間違えて赤投げちゃったけど。で、とりあえず黄色だけ。まあ、赤いっちゃったけど。OK。で、こっちで、こうよ。OK。逃げろ逃げろ、一回逃げろ、一回逃げろ。まずい、別にまずくねえよ。大丈夫だよ。OK, OK. それで、ちょっと赤戻してあげよう。赤は戻してあげよう。で、あ、いい、赤は、まあ、持っときゃいいか。で、ここでこう、ビヨンビヨンって。で、まず、チャーリーを生かして、こうじゃない？大丈夫？見切れてるチャーリー襲われてない？したら、黄色で。こうか。オッケーオッケー、これで全員来た。オッケー20。じゃあ、こいつらを、やるぞ。オッケー。待て待て待て。落ち着け落ち着け落ち着け。オッケー、バトルモード変えちゃった。オッケー、いいねいいねいいね。したら、これ。これよ。多分ね、これをね、そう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 。ここここここ。オッケー。危ねえ。これでいいよね？いいよね？オッケー。最後。おーし。あれ ?19? ああ、違う違う。危ない危ない。で、オッケーオッケー。そしたら、ここまで連れてきて、奴らを叩きのめそう。よし。よし。よしよし。さあ、戦闘だ。この、花舞台を甘く見るな。よし、一回逃げろ、一回逃げろ。おーい。あ、逃げろ逃げろ。いいよいいよ。はい、サンキュー。下落ちてない、下落ちてない、落ちてない。オッケーオッケーオッケー。ちょいちょいちょい、こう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 。オッケー、いいね。いいよいいよ。オッケー、謎と、あ、ちょいちょいちょい、おお。謎解き終わりました。やった。よくわかんなかったけど、でも謎解けたわ。やったね。いやー、いい仕事をした。やったね。いい仕事をしたよ、君たち。今日も、落語者ゼロ。いいねー。よしよし。これでもう、完成じゃないわ。もう、終了ですね。すべてのフルーツを手に入れましたので、今日のところは終了かな。ね。
オッケーオッケー、いいじゃんいいじゃん。さすが。よし、じゃあ今日も一日終わり、あ、間違えた。今日も一日終わりましょう。はい。よし、よくやりました皆さん。いやー、この連日落語者ゼロ、まあ、これが普通なんだろうけど、いやー、自分にとってはね、すごい進歩というか嬉しいね。いやー、いい一日であった。よーし、いやー、あと一個か、ラストステージだね。次が本当の最終回だ。さて、よーし、これで、終了と。一応まあ新しいものではない。夕日の実、確かに夕日がちょっと夕日にの奥手前になんかこうある絵だよね、イメージに。今日頑張ったからご褒美、そうだね。よーし、また結構ある、そうだね、かなりもう61個もあるんだね。33日目終了と。よーし、今日は OKOK、全員205円、さすがです。落語者ゼロと、やった。さて今日は、あ、ブリトニー、ピクミンの頭の葉っぱはつぼみの、あ、なるほどね、そういう話ね。はいはいはい。あ、時間、あ、抜かずに放置しておくとってことね。なるほど、動物的な側面を見てくれる、全く面白い生き物、そうですね。いやー、よかった。じゃあ次でもうお宝探しラストですね。頑張りましょう。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録よろしくお願いいたします。またコメントの方もお待ちしております。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。